はい、ミスターボッチャー、キーデザインされてます、田です。今回は、埼玉の現場からお届けしたいんですけれども、まあ、今、プタイが終わって、断熱材を、まあ、拭いて、今これからプラスターボードっていうこれですね、この石膏ボードっていう言われるものをこの壁のところに貼っていくっていう、まあ、そういう風な、状態ですね。でこれピンで留めて、まあ、この黄色いやつとかピンで規定の厚みになってるかどうかっていうのをチェックできるようになってます。うちは、まあ、屋根に関しては基本両断熱を採用してまして、で、この外周周りの外側の壁に関しては内部にウレタンを吹くっていう場合と、あと外断熱する場合、まあ、それはケースバイケースでやってますね。まあ、屋根はやっぱりその日射取得がやっぱ大きいんで、内側にウレタンを吹くのと、まあ、外側にもボート状の断熱材をして、屋根面にその熱っていうのが、まあ、コンクリートに届かないようにしてますね。コンクリートに届かないっていうのも、まあ、そうなんですけど、防湿シートの外側に断熱材をすることで、この防湿シートの耐久性って、まあ、極めてその伸びるんで、まあ、そういうふうな、その防水的な観点からも、その断熱を、その防水層の外側にする、つまりコンクリートの外側にするっていうのをやってますね。ここの現場は、LGS っていうので、まあ、基本的にはしてるんですが、大工さんが空いてるということで、木下地っていうのを採用してますね。まあ、どちらがいいって話は、まあ、まあ、大体同じなんですが、この木下地でやれば、こういうふうに加工が簡単ですね、現場で。ちょっとしたことを、まあ、下地を切れば、その寸法になるんで、まあ、融通が効きますよね、木下地は。で、LGS の方であれば、まあ、早くは施工できるっていうもの、ことになりますし、まあ、一長一短かなとは思うんです。まあ、大体同じもんだって話にはなりますね。別に性能が違うわけじゃないんで、ケースバイケースで採用していってますね。まあ、あと、例えば、天井に木の板を貼られたいとか、そういうふうな場合は、基本こういうふうに木下地になりますね。どういうふうな材料を貼られたいかでも、ちょっとやり方違ってくるんですが、今回は、大工さんの絡みで木下地を採用してます。で、床は、タイル張りになるんで、まあ、こういう風なタイルを張っていくっていうことになってますんで、まあ、下地を平滑にしなきゃいけないんですよね。なんで、このレベリングって言われる、この薄いペースト状のモルタルのやつをこの流すっていうやり方をしてるんですけど、そういう風にレベリングっていうのをして、だから均一というか、水平になってると思うんですよね、綺麗に。そういうふうな下地を作って、で、その上に、まあ、これはこういうレベリングでやるときとモルタルでやるときもあるわけなんですが、その上にタイルを貼っていくよっていう、まあ、そういうふうな話になりますね。まあ、今回は、お客様の方で、まあ、タイルっていうものを、まあ、中国から輸入されてまして、で、その輸入されたタイルっていうのを、現場で貼っていくっていう、まあ、そういうふうな話になります。で、結構タイル貼りますね。ほとんどタイルだというか、1階も2階も3階も床タイル張りになってます。こういう感じですね。まあ、うちの会社だと、その階段をその木製の階段にすることっていうのもまあ多くて、まあこういうふうに、まあコンクリート階段にすることも、まあ鉄骨階段にすることもあるんですが、木製の階段っていわゆるその一般的な木造住宅で使われてる階段を採用するっていうのも多いですよね。別にコンクリート像だからってコンクリートの階段にする必要っていうのはないんで、まあこういうふうに普通にこの下地組んでって、まあそれに対して、木製の階段を取り付ければそれで済んでるんで、そういうふうなやり方を、まあ、採用することも多いですね。これはケースバイケースで選定してるんですが、今回はそういうやり方を採用していってます。で、ちょっと下降りてみたいんですけど、まあこういうふうに角材を立てて、まあ、木製の階段なんで、木造用の階段なんで、まあ、木造用の下地を組んでって、まあ、固定していけばいいだけなんで、まあ、別にそんな難しいわけではないですね。構造体は RC で作ってるわけなんですが、そういう部分的にその木造の収まりっていうのを、まあ、収まりというか木造の商品っていうのも使ってますね、うちは。
まあこういう感じで、今2階はそのボード貼れてなかったんですけど、1階はこういうふうにまあプラスターボードっていうのを貼っていく段階にあります。こう貼られてるんですよね。でここは天井も壁もコンクリートを見せるようになってまして、こういう感じで、まあ、外部側はクロス張っていくんですが、まあ、天井とか梁とかこういうような壁を一部コンクリートで見せるようなやり方っていうのを採用しています。まあ、あのコンクリート建築なんで、まあ、コンクリートの魅力っていうものを、まあ、外部だけじゃなくて内部にもまあ部分的にまあ見せていくっていう、まあ、そういうふうなデザインになってますね。ここはエレベーターですね。まあ、1階部分はその事務所部分になってまして、だそういうふうなところも、まあ、天井とかは、まあ、こういうふうなところはコンクリートで見せて、でこっち側の方はまあクロスを張っていくっていう、そういうふうな感じですね。まあ、1階の床もその輸入されてるそのタイルを張ることになってまして、まあ、全面黒いこのかっこいいタイルで張っていくっていう、まあ、そういうふうな状態になってます。でここコンクリートの、まあ、あの構造体になったわけになってるんですけど、まあ、単純に、そういう風なものを見せるんじゃなくて、まあ、リズムよく、この構造の壁っていうものを配置して、その間に、まあ、クロスを入れるっていうことで、まあ、あのリズミカルなあの構造をリズミカルなものとして、まあ、デザインしていくっていう、まあ、そういう風なやり方っていうのを採用してますね。まあ、こういう感じで、まあ、回収場はこういうふうにウレタンを吹いていってるって形ですね。まあ、こういうふうなところをヒートブリッジっていうのになるんで、まあ、ウレタンを返していってますね。まあ、そういうふうな感じで、今回は以上になります。また動画の視聴よろしくお願いします。